許さない、許さない。この世のすべてを許しはしない。それではダメなんだ、ミスナリ。憎しみではダメなんだ。待て、ミスナリ。我を引き返す。それが主のためになろう。我のためには良いことをする。押し寄せてきた。よ、500は任せた。主が1000を切るなら乗ってやる。いや、冗談だ。私の羽はもう二度と元には戻らない。行くぞ。指示を聞き逃すなよ。徳川の精鋭に足踏みしないと大したものだ。ようやくだ。ようやく貴様を切り刻める。民のため、天下のため、決着をつける。最後に貴様を立てば、それで全て済む。忠義ならば、人の子の誰にも劣らぬ。憎しみを全て抱いて血を流すのか。三成様、せめてちゃんと食ってください。逃げるのか。主を置いて逃げ惑うのか。ありがとう。かかれ。死ごときでついえるほどやわな縁にしではない。嘆きの沼が横たわる。私の身を求めている。不運を祈る。いざ進撃。バム、アメ玉。太后の拳骨に比べれば豊臣の意志を継ぐ者なり。私は存分に嘆いた。次は貴様の番だ。不利になったらすぐにわしに伝えてくれ。はい。お前はもう覚えていないだろう。わしとお前が豊臣の旗に行くところ。黙れ。貴様を忠義君は全て帳消しだ。どうだ。その男なら憧れるであろう。その瀬名を踏み抜き先へと待ってやる。あっちらを取られたか。三成様に続け。我ら長将豊臣なり。貴様も秀吉様の座に弓引くんだ。家康様こそ明日に光をもたらすお方。我と三成、もう一つ我が語ってやる。三成様の憎しみは人助け我らのものぞ。憎しみも一度のたった一つの絆が癒す。その力が天下をまとめるんだ。癒す。貴様、私に何か言えた気か。会は良好だ。寝首をかくことなど許さない。私は雨を厭う。イカづちを捨てた鈍感を恨む。だがそれ以上にあの天実を憎む。邪魔だ。貴様の首など欲しくはない。通じ合うまでやり合おう。それでいいな。俺を置いてけ。もう走れねえ。さよう。主にはほおずき色の気合がよく似合う。あれは徳
豊臣ではない。文字通りの巨王軍よ。やめるな。あかねありがとう。やつ何人分の不幸を降らすつもりだ。満ち足りて死ぬな。それはまやかしよ。いつでも報復は受け入れる。命を捨てるな。頑張ろうぜ。俺たちがやらずにどうする。いつか純烈は唐突にやってくる。不器用な生き方してるよな、三成さんって。来たぞ。望む通りの顔を見せ。豊臣の守護が甘い。その落首こそが罪だ。お見事。威勢なき世の中、ひたすらにそれが欲しい。我にも譲れぬものはある。そう疑うか。行くぞ。指示を聞き逃すなよ。雑魚など塵にするわ。死に耐えろ。大化国烈地の三夜。あいつ笑いやがった。痛って。危ういな。非力な我は弱みが必要。何をしている行軍。もたもたするな。我が何をすれば主の魂は死に絶える。捕虜を捕らえる。三成に刻まれる前に隠せ。はは。嘘など吐いた試しなし。見よ、舌もある。よう、次は私が切り込むぞ。もう我慢できねえ。逆襲のお時間だ。やれ空を。大間が時がやってきた。気にするな。単なる通りすがりよ。共に太平を支えてくれると誓ったろう。あれに惚れぬ子は兵士か国か。やめろ。もう空爆は欲しくない。愉快だ。